皆さん、こんにちは。エンディです。今日は関東語の形容詞について話したいと思います。一緒に練習しましょう。まず、最初は左側、美味しいの関東語、好食、好食。真ん中、高くない、貴、貴。もし、入れるの場合は、だいたいくない、じゃないの意味ですね。そして疑問文の時、形容詞、形容詞、例えばここ安いですか？ペン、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 このパターンで、例えば高いですか？贵、貴、貴、貴、こんな感じです。OK。一緒に練習しましょう。まず、ほ、いいの意味ですね。例えば、今日の天気がいい。今日天氣好好。今日天氣好好。形容詞使うとき、だいたいこの前に好入れる人が多いで。どういう意味ですか？例えば、好好、好多、好少、好貴、好平、パパパパパ。簡単に言えば、この好は、いいの意味もあるし、もし他の形容詞一緒に使うのときは、ただとてもの意味ですね。とてもの意味です。OK。だからここ、呢間餐廳好正。最初の文は好正。正もちろんいいの意味ですね。でも、この好はとてもすごくの意味。所以次 sentence は、今日天氣好好。好好いいの意味です。好食、おいしい。好食、おいしい。例えば、これはおいしいです。呢個好食呢個好食もちろん、これはおいしいは飲み物おいしい。例えば、好飲、好飲。例えば、このミルクティーはおいしい。呢杯奶茶好飲。呢杯奶茶好飲。続くね。好味、好味。好味は美味しいです。食べ物、飲み物、どっちでも OK です。例えば、你煮嘅嘢好味。あなたが作った料理が美味しい。この嘅嘢は、嘅嘢、料理の意味ですね。多い、多い。例えば、香港の人口とても多い。香港人口好多。香港人口好多。この好はとても、多い。好多、とても多い。少、少ない。例えば、今日は人少ない。今日人好少。今日人好少。この最初の好はとてもの意味ですね。好少、とても少ないです。貴、高い。貴、高い。例えば、このホテルは高い。呢間酒店好貴。呢間酒店好貴。平、安い。例えば2番目のところで、ここは食べ物は安い。呢度嘢食好平。この嘢食は食べ物の意味ですね。呢度ここ。呢度ここ。呢度嘢食好平。呢度嘢食好平。暑い。例えば今の天気は暑いですね。今日はとても暑い。今日好熱今日好熱凍、冷たい。例えば今日は寒い。今日は寒い。今日好凍今日好凍冷たいの飲み物。冷たい飲み物は凍飲ですね。凍飲。これは形容詞です。OK、最後もう一回読みますね。上、左からいきます。好、
好食多少貴平熱凍好飲好味